さあこれより試合は最終クォーター第4クォーターに移ります。この試合果たしてどちらが勝利するでしょうか。試合は広島ホークスフォースダウン17の状況で再開となります。しました、磯の、フォースダウンロングの状況での再開です。パントフォーメーションを引いております。さあこのパントは途中で磯野選手に当たってしまいましたので、この位置での、プレー終了という形になります。その当たりました地点である広島陣26ヤード付近から広島攻撃という形に変わります。パントのボールは味方の選手が当たって、パント側のチームの選手が当たった段階でそのプレーは結果的には終了という形になるということでご理解いただければと思います。パントそのものはその蹴ってその開始点より前方に出たボールが出た段階でパントチーム側に攻撃権がない放棄した状態ということでご理解いただければと思います。さあ広島自陣26ヤードからの攻撃となります。広島ホークスファーストダウン10。さあランから入りましたが、これは磯野の素晴らしいディフェンスの対応です。ランニングバック39番にハンドオフしまして中央突破を試みましたが、ここにそのスーパースターズ59番が対応しまして1ヤードロスに変えています。広島ホークスセカンダウン11。見事なタックルをしましたが、そのスーパースターズ59番のプレイヤーでした。高原です。上智大学出身です。インターセプト、ターンオーバー。ここで広島がパスプレーに出ました。しかしそのパスを取りましたが、そのスーパースターズのプレイヤーです。そのスーパースターズインターセプトにより攻守交代、ターンオーバー、攻撃権を奪還しまして、そのスーパースターズの攻撃と変わります。見事インターセプトを果たしましたのは、そのスーパースターズ9番の清水でした。金沢大学出身のプレイヤー、ここで大きな仕事を決めました。さあ磯野スーパースターズ相手陣29ヤードからのファーストダウン10。さあまずパスが通りました。クォーターバック、まず中央に切れ込んだ11番にパスを通しまして約7ヤードのゲインとなっております。KC ファントン様、ご忠告、ありがとうございます。ダウンカウントの訂正を誤っておりました。現在は第4クォーターとなっております。さあ中央のプレー、密集点突破しました。攻撃権更新、磯野スーパースターズパス。ここはエースの宮部にボールを託しました。宮部ハンドボールを託されまして密集点に自らの体を投げ込みまして見事攻撃権更新果たしております。磯野スーパースターズパス。その攻撃権更新果たしましたのは25番宮部です。北海道大学出身のプレイヤーです。さあ今度はクォーターバックがいった。クォーターバック7番パスを投じると変わりましたから、相手のディフェンスを見て瞬時にスクラムに変えました。この判断決まりまして約9ヤードのゲインとなっています。見事な足を見せておりますのは7番の足立です。名古屋商科大学出身のプレイヤーです。磯野スーパースターズセカンダウン残り1ヤード。
中央ナンプレしかしこれは広島を押しとどめた。ノーゲインでサードに変わります。ここは広島見せます。やはりここで40番出てきました。40番のテイラー・ティラムが押し返しノーゲインとしています。さあサード残り1ヤード、さあこのランドか、ホイッスルが出る。攻撃権更新です。そのスーパースターズパスター非常に力のこもった攻防戦、しかしこの1ヤードのサードの状況を見事に磯野突破しまして攻撃権更新しております。磯野スーパースターズ相手陣8ヤードに迫りましてファーストダウン2ゴールに入ります。トラブル発生しました。クォーターバックのスナップが大きく後逸するかという状況でしたが、7番見事にこれをリカバリーし右オープンに展開、結果的に約2ヤードのゲインとしています。ダウンは変わりましてセカンドダウンに変わります。磯野スーパースターズセカンドダウン2ゴール残り5ヤード、このラン止めた。ここをランプレー投入しました。キャリア27番でしたが、しかしここに広島ディフェンス陣が猛チャージ、凄まじいチャージかけまして約7ヤードのロスを奪っています。攻撃権はしかし磯野維持したままサードに変わっています。さあそのスーパースターズサードダウン2ゴール残り6ヤードの状況、一気にいったタッチダウン。ここで磯野のクォーターバックキープを選択した。クォーターバック7番、相手のディフェンスを一旦中に引きつけ、そこから左に展開、無人の攻やかけられるように左エンドゾーン駆け込んでタッチダウン。そのスーパースターズ6点獲得となりました。そしてトライフォーポイントに入ります。さあしかしここでイエローフラッグが投じられております。この反則の判定を、審判団からコールされますので、こちらの方を確認したいと思います。これはディフェンス側、広島側にオフサイドの反則がありました。ボールが動く前に相手エリアに侵入していたという格好です。しかしこの反則は取らずキック成功を有効としました。従いましてそのスーパースターズ7点、広島ホークス0点とスコア変わっております。磯野ここでクォーターバックのランによって見事にこの均衡を破りました。ようやくこの試合に、得点が入りまして磯野スーパースターズが現在主導権を一旦握った格好になっております。さあしかしその差はまだワンタッチダウン差です。
残り時間は6分あります。この状況で広島が得点を挙げますと、この状況まだ分からないといった均衡した状況が残っているこの一戦。さあ、磯のスーパースターズのキックオフで試合再開です。さあ広島リターンに入った、前が空いている、どこへ行くか、ナイスリターン。さあまさに感激をつくかのようなリターナー14番、一瞬の切り返しで中央一気に切り上がりました。これによって独走状態になり、ハーフウェイを横切る形で一気に相手陣入ったところからの広島攻撃を追います。ここは広島14番の和田、素晴らしいプレーを見せました。名城大学出身のプレイヤーです。さあこれにより相手陣47ヤードから広島ホークスファーストアンテ。パス成功。クォーターバック18番プレッシャーありながら右に展開してレシーバー10番にパス。しかしこれはプレッシャーあったためかほとんどゲインなくセカンドダウンに変わります。しかしタフなパスを投じまして、見事このプレーを切り抜けましたのはクォーターバック18番皆谷でした。京都外国語大学出身、取りましたのは10番の佐伯です。関西大学出身です。広島ホークスセカンドダウン内、オプションプレーを展開しました。ラニワクにピッチし左オープン展開を図りましたが、しかしこれは磯野も見事に対応しましてこのプレーを阻止しております。サードダウンに変わります。広島ホークスサードダウン内、さあここで何プレーを展開しましたがイエローフラッグが投じられております。果たしてどちらのチームに反則があったのでしょうか。ディフェンスの反則です。オフサイド、ボールが動く前に相手側に侵入しておりました。5ヤードの抜体となります。従いまして広島は5ヤード前進しサードダウンやり直しとなります。広島ホークスサードダウン4、ここでドロップ、これが決まりまして攻撃権更新です。広島ホークスパス、ここでパスを投じると構えましたところ、その意表をついてドロープレーを決めました。何枠32番、相手のディフェンスの裏をつくように右オープンカットバックを切りまして攻撃権更新果たしております。広島ホークスパス、ここで巧妙なランを決めたのは39番の酒井でした。島根大学出身のプレイヤーです。さあ相手陣36ヤードから広島ホークスパスアンテ。
ここで40番を投入。ハンドオフから40番、左オフタックルに突入しました。相手タックルを押しのけるように約8ヤードのゲインを果たしております。ここで満を持してという格好でしょうか、ランニングバックに40番のテイラー・ティラムを投入しました。現在負傷者が発生しているためレフリータイムアウトが入っております。さあレフリータイムアウトを解けまして試合再開となります。広島ホークスセカンドダウン2。ここは磯野がディフェンス見せた。中央密集点にランプレーを投入し突破を図りました。しかしここで磯野スーパースターズ98番でしょうか、凄まじいチャージかけましてこのランを阻止しております。98番後藤の素晴らしいプレーでした。名古屋商科大学出身。広島ホークスサーダウン4。今度はランニングバック39番にハンドオフしまして右オープン突破を図りましたが、ここで41番が素晴らしいパシュートを決めましてこのランを阻止しフォースダウンに変えます。ここで2ミニッツウォーニングに入ります。さあこの試合残り時間2分となりました。現在の得点差はワンタッチダウン差です、リードしております磯野が現在守備に回り、そして現在ビハインドにあります広島が攻めている格好になっています。広島相手陣磯野陣には入っておりますが、しかし状況はフォースダウン残り1回の攻撃という状況になっての2ミニッツウォーニングです。ボールオンは相手陣32ヤードの位置。さあここでこの1回をどのようにして行使するでしょう。その意味でもこの2ミニッツウォーニングのタイムアウト非常に重要です。さあその2ミニッツウォーニング解けまして残り2分の攻防に入ります。その広島ホークスフォースダウン6プレーします。フォースダウンギャンブル。ここでラテラルパスをランニングバック40番に託しまして40番の総力にこのヨードを託しました。40番突破戦となんとかカットバック切り左オープン突破を図りましたが、しかしこれを磯野食い止めまして4回目の攻撃失敗。攻守交代で攻撃権変わりまして磯野スーパースターズに変わります。さあ攻撃権取り返したそのスーパースターズ陣30ヤードからの攻撃に入ります。そのスーパースターズファーストダウン10。
これは広島見せます。ハンドオフオプションからクォーターバックキープを展開しようとしましたが、その一瞬の隙をつきまして広島51番がソロタックを決め2ヤードロスに変えています。しかし中で倒しているため、結果的には時計が回ります。アメリカンフットボールをボールを持っている選手が中で倒れた場合は時計が回り続けます。この時計の止まる進むの条件も非常に重要な攻防になってきています。磯野セカンドダウン12。さあ再び QB のキープです。ハンドオフをフェイクにして右オープンへのランですが、ここでホイッスル。広島ここで後半1回目のタイムアウトを投入します。広島としては残りのタイムアウトを攻撃に使いたいところですが、しかし残り時間を確保するため守備のこの段階でタイムアウトを投入しました。さあ試合再開となります。磯野スーパースターズサーダウン7、ボールオンは自陣35ヤード、試合時間残り1分6秒となっています。さあこれクォーターバックパスを投じんとする中スクランブルしまして約3ヤードから4ヤードのゲインとしましたが、ここでホイッスル。広島ここで後半2回目のタイムアウトを使います。試合時間を確保しまして、ここでタイムアウトを投入しました。時計調整しますが試合時間残り58秒となっております。さあフォースダウン3の状況、磯野ここはパントをする模様です。このままパントという形ですとわずかではありますが広島に攻撃をする可能性が残ります。広島これはリターンは難しいが、しかし時間を確保するためこれをキャッチしましてプレーを終了させました。自陣28ヤード地点を確保しまして、しかし広島ここからの攻撃のチャンスを得ます。しかしどうやらここでイエローフラッグが投じられているようです。反則が発生しています。さあ果たしてこれはどちらのチームにあった反則か。ここで広島に反則がありました。シグナルコール聞こえませんでしたが、おそらくクリッピングの反則かと思われます。これはパントを蹴る前の段階であったという反則になった模様ですので、したがって攻撃権譲渡は成立しておりません。現在まだしかし協議続いております。
現在審判団協議が続いております。判定は先ほど仮判定とさせていただきたいと思います。状況、施工状況を見ましてご説明をさせていただきます。反則は訂正されました。ブラインドサイドブロック、背後からのブロックです。ボールを持っているチームが相手選手のボールを持っていない選手の背後にブロックするという反則です。つまりリターン中にありました反則です。この結果パントをキャッチして、つまり攻撃権譲渡成立してからの反則ということですので、この攻撃譲渡は成り立っております。攻撃権変わりまして広島ホークスに攻撃変わっております。しかし反則が施行されたことによりまして、その施行罰則10ヤードを受け、広島は自陣19ヤードからの攻撃と変わります。非常に厳しい状況ですが、しかし攻撃権を得る形にはなりました広島ホークス、自陣19ヤードからのファーストダウン10、試合残り時間46秒。不成功。ここでクォーターバックロングパスを投じました。文字より相手のまだ構えていないその一瞬の隙を狙うというあえてのロングパスでしたが、しかしこれは通らず、パス成功でセカンドダウンに変わります。広島ホークスセカンドダウン10。ここでキュービーサック出ました。サードランロングの状況に変わります。そしてランの扱いでその時計回ります。ここでパスを叩きつけスパイクしました。広島タイムアウト残り1回ですので、これを確保するためにここでパスを叩きつけましてスパイクし、パス失敗して時計を止めます。結果時計は残り時間19秒で止まりましたが、しかし攻撃権は残り1回となりました。さあこの1回でこの15ヤードの突破なるか。広島ここでタイムアウトを使いました。おそらくはここでプレーを何かしら行使したいという考えだったのですが、やはり状況が状況、選手間の中でのコミュニケーションが交錯しておりました。本来ならば残しておきたかったタイムアウトですが、ここで使います。これで広島の後半のタイムアウト全てなくなりました。さあ広島フォースダウン15の状況、残り時間19秒。
クォーターバック左に流れてターゲットを探しましたが、そのターゲット見つからずパスを、ランを選択しました。前進は図れましたが、しかし攻撃権更新には至らず、4回目の攻撃失敗という形になりますので、攻守交代、攻撃権変わりまして磯野に攻撃権変わります。磯野スーパースターズ相手陣24ヤードからのファーストダウン10の状況です。磯野ビクトリーフォーメーションを取りました。2ダウン時計を回します。ここで試合時間がなくなりました。試合終了となりまして、磯野スーパースターズ7点、広島ホークス0点、磯野スーパースターズ勝利という形になりました。広島ホークス惜しい試合を落としました。勝利できる可能性が十分にある前半の素晴らしい攻防もありました。しかし最後の最後、ここ一番のところで磯野のやはり、X で長く、戦っていたその一日の超光りまして、磯野に軍配上がる形になりました。しかし素晴らしい戦いぶりでした。ナイスファイトでした。両チームとも手前側のサイドラインにおります選手応援団の方に、そのお礼のメッセージを送る形になります。そのスーパースターズ見事白星重ねまして、優勝戦線踏みとどまる1敗の位置を確保しております。さあこの結果が果たして今後どうなるか注目です。広島残念ながら黒星が先行する形になっておりますが、なんとか打開を残り試合果たしていきたいことを期待したいと思います。それだけの戦いを見せてくれました。ナイスファイトでした。大変素晴らしい試合になりました。この第3節の一戦、そのスーパースターズ広島ホークスの一戦は磯野がワンタッチダウンを見事に守り切りまして勝利する形になりました。やはり X2 は激戦のリーグというふうに呼ばせていただきます。その素晴らしい戦いぶりが見事に披露された一戦でもありました。かつて少し前にこの競技を題材にした漫画がありました。いじめから逃げ回るうちに身につけた快速を武器にした少年が主人公でした。その戦友は別の競技を愛しながら、そこでは評価されず、失意の果てにこの競技にかける選択をしたものでした。導いたのは心優しい巨漢と、目的のために犯罪すら厭わぬ悪漢という二人の先輩でした。それを案じた主人公の姉が彼らの理解者でした。この者たちの奮闘ぶりに、かつてはいじめた者たちが彼らの陰に入って助けとなり、家業のため一度は離れた仲間が戻り、脇を固め並みいる強豪たちに挑み倒していく、そんな夢のようなおとぎ話がありました。今ここにその世界があります。かつてもてはやされたあのおとぎ話のような世界がここにあります。ここはいわゆるトップ層ではありません。しかしそれゆえに劇的に世界が動き変わります。それは大学高校で名を轟かしたスタープレイヤーがもたしてくるのかもしれません。あるいは本場アメリカで研鑽を積んだ強者が突きつけるかもしれません。あるいは地方にやってこの競技に挑み、その力量を世に問わんとするものかもしれません。あるいは他の競技に打ち込み、行き着いた果てに次の舞台として挑んでくるものかもしれません。あるいはとにかくあの物語に憧れ、あの物語の登場人物になりたいと勇気を出すものかもしれません。あるいはあなたかもしれません。そんな何かが集い現れ、今を紡いでいるこの歴史物語を、
かつて私も憧れながらついに挑み尽くすに至れなかったこの世界の物語を私はこれからも愛し応援していきたいと思います。さあその物語、この試合は果たしてその序章の何ページに当たったでしょうか。その試合、その物語の続きを楽しみとしつつ、本日のこの配信はここで一旦終わらせていただきたいと思います。皆様長時間にわたるご視聴ご観戦ありがとうございました。本日は配信電波不安定の中、その画像が乱れるシーンは多々あったかと思いますが、後ほどこちらの試合、保管しております、動画の方を編集しまして、また再び、私のブログの方で投稿させていただこうと思っております。その配信は本日は NFA 社会人アメリカンフットボールの許可を得まして実現いたしました。その配信実施いたしましたのは私道楽屋自社でした。また後ほどの試合もお会いいたしましょう。それでは失礼いたします。